オルモス港っていいところだよな。見たことないものがいっぱいあるし、おいしい食べ物もある。それにさすがスメール最大の商工、商売人の数が半端ないぜ。みんなすごく元気だしな。どうしてこうなってしまったんでしょう。お前が好き勝手やったからこうなっちまったんだろうが。やっぱりお前を何としてでも解き伏せて、タンジェさんからのアドバイスを待てばよかったぜ。でも昨日はこの試作アランナラを掘り終えたら子供たちも気に入ってくれるはずだってあなたも思ってたでしょ。だから実際に子供たちが受け入れてくれるかどうかを試してみたのに。だってこんなに子供たちに好かれないとは思わねえじゃねえか。どうしましょう。うわあ、確かに他の人よりも落ち込んでるみたいだな。何があったか聞いてみようぜ。こんにちは、オイラはパイモン。こいつは通りかかった旅人だ。お前たち何か悩んでることでもあるのか。いらっしゃるのに気がつかず申し訳ございません。アジャンタ彫刻店へいらっしゃいませ。本店はオルモス港で随一のおもちゃショップです。少なくとも今のところは。私たちが悩んでいるのはこの試作アランナラのことなんです。あのお二人の貴重なコメントを伺ってもよろしいでしょうか。試作アランナラってこの木彫りのことか。見た目はキノコが魔物になったみたいな感じだけど。あ、やっぱりそういうご感想ですか。困りましたね。やはりプラスの評価をもらうのは難しいが。で、この試作アランナラって一体何なんだ。実はアランナラというのはスメールの童話に登場する森に住む精霊のことなんだ。もともと本店は創業20周年を機に子供たちが大好きなアランナラ童話をテーマにしたアランナラおもちゃシリーズを発売する予定だったんだ。今見てもらってるこの木彫りは子供たちの反応を確かめるために俺たちが作ってみたプロトタイプだ。ただプロトタイプを展示した後、その反響は想定してたものとはちょっとな、違ってたんだ。子供たちもこの試作アランナラがキノコに似てるって思ったのか。いや、もっと過激だったかもしれん。俺は子供の言葉を伝えるのが苦手でうまく説明できないんだ。共通の話題もなけりゃ話も通じないしな。だからお前たちが聞いてきてくれないか。こんなのアランナラじゃない、認めないかんな。タンジェのおじさんが書いた闇キノコンとアランナラの本を読んだことあるんだ。アランナラはみんなふっくらしててプルプルしてる感じだって本に書いてあったぞ。この木彫りは全然違うじゃんか。そうだよな、おもちゃは丸々してた方が可愛いよな。タンジェのおじさんはアランナラの誓いって本で言ってたわ。目は惑わされても心は惑わされないって。この木彫りを見てるとなんだか心が落ち着かないの。作者は心を込めてないような気がする。私の心はこれをアランナラだって認めないもの。心がこもってない、みんな結構使う言葉だけどあんまり具体的じゃないよな。キャストもアリアもこの木彫りを嫌ってるけど僕は別に大丈夫だと思うよ。確かにあんまり嬉しくなさそうな顔をしてる。
でもこれはこれでちょっとかわいそうな感じで愛しく思えない？お、プラス評価だ。うん、もしこれがアランナラじゃなかったらきっとパパに買ってもらったな。うい、いきなりマイナス評価に変わっちゃったぞ。子供たちの意見を聞いてきたぞ。いかがでしたか？長く見ているうちにこの木彫りを好きになってくれましたか？悲しい。ダンジェさんはまだガンダルバー村から帰ってこないんでしょ？さっき子供たちからよくタンジェのおじさんって名前を聞いたんだけど、一体誰のことだ？ああ、タンジェさんはオルモス校で少々名の知れた童話作家なんですよ。彼は数十冊の童話を書いているんですが、どれも当初は子供にあまり人気がありませんでした。試作アランナラのように。ところがです、1、2年前から突然彼のインスピレーションはオアシスの泉のように湧き出し、作った物語に多くの子供たちが集まってくるようになったのです。ああ、うちのガファリちゃんも彼の物語が大好きなんだ。アランナラの木彫りを発売しようと思ったのも、子供たちの間でアランナラが流行っていると分かったからだ。本当はタンジェさんにアドバイスしてもらいたかったんだが、そのことを承諾してくれてすぐ息子を連れてガンダルバー村の近くに取材に行ってしまってな、そのまま帰ってこないと来た。予定していた発売日がどんどん迫っているから仕方なく想像に任せてこの木彫りを彫り上げたんだ。結果はご存知の通りさ。なんとかしないと。ところで、あなたはいろいろなところを旅してるんですよね。ガンダルバー村に行ってタンジェさんを探していただけないでしょうか？タンジェさんがお忙しいようでしたら、直接連れてきてくださらなくてもアドバイスを書いたメモを持って帰っていただければいいんです。どうか子供たちの笑顔のために助けていただけませんか？もちろんこちらもしっかり報酬を用意しますので。本当に急いでるみたいだし、子供たちの笑顔と報酬のためにも助けてあげようぜ。報酬だぜ。ガンダルバー村に取材に来ていると言われたけど、どうやって探せばいいんだろう。まさか大声で彼に呼びかけるとか。こんにちは、僕。名前は？一人で何してるんだ？ガンダルバー村の住民じゃないよな。心配するな。見習いレンジャーの私が精一杯お前を助ける。こんにちは、レンジャーのお姉さん。僕はラーズィーと言います。僕のことなら気にしないでください。ガンダルバー村までの帰り道は分かりますから。それじゃあなおさらお前をこのまま返せない。気にしないでっていうのは心配しないでと同じ意味だろ。うわ、泣くなよ。何があった？ゆっくりでいいから
お姉さんに話してくれ。この声、どこかで聞いたことあるような。そうだ、コレイの声だ。それに、悲しんでいる子供もいるみたいだぜ。行ってみよう。最近体の方は大丈夫か？ああ、パイモンに旅人。私のことを気にかけてくれてありがとう。最近はかなり調子が良くて、師匠の森林パトロールを手伝ったりもしてるよ。お前たちはどうして戻ってきたんだ？ここにちょっと用事があったんだ。そしたら遠くからお前の声が聞こえたから、お前に頼もうと思ったんだけど。でもまあ、なんだか取り込み中みたいだし。あ、僕なら大丈夫です。レンジャーのお姉さん、その二人を助けて差し上げてください。さっきはちょっと砂が目に入っただけで全然平気ですから。すっごく礼儀正しいな。けどここは森林だし、砂なんてあるはずない。ずっと大丈夫だってカッコつけているのは、他人に悲しんでる理由を知られたくないからなんだろ。こういう時こそちゃんと言わないと。あ、お姉さんが一つ方法を教えてやるよ。他人に知られちゃいけないことがある時は全部木のうろに話せばいいんだ。木のうろ？そう、木のうろ。丹治さんの童話聞いたことないか？森に住むアランナラたちは子供たちの話を優しく聞いてくれるんだ。もしかしたら木のうろには本当にアランナラが住んでいて、お前の悩み事に耳を傾けてくれるかも。コレイお姉さんもアランナラの童話が好きなんですか？うん、私はアランナラの童話が大好きだよ。アランナラが好きな人はみんないい人です。木のうろに秘密を吐くんですね。やってみます。ありがとう。コレイお姉さんは物知りなんですね。そんな大したことじゃないよ。ただ友達に影響されて落ち込んでいるやつを見ると思わず元気づけたくなっちゃうんだ。どうだ、気分は良くなったか？森は危ないから一緒に行こう。はい。へえ、コレイが子供を落ち着かせるコツを知ってたなんてな。ああ、雨林で迷ってしまった子供たちを助けるのもレンジャーの仕事の一つなんだ。それで、さっき言ってた私に助けてもらいたいことって、もしかしてお前たちも迷子なのか？取材のためにはるばるオルモス港からガンダルバー村までやってきた童話作家のタンジェさん。待って、このタンジェさんって、あのタンジェさんか？そうだぞ、あのタンジェさんだ。彼が近くにいるってこと？新しい童話の取材のために？すごいね。少し待ってくれる？ラージーをガンダルバー村に送り届けたら、すぐ戻ってお前たちを助けるから。ずっと気になってたんだ。一体どんな才能を持ってる人が、あんなに面白い童話を作ってるのかって。タンジェはごく普通の人ですよ。普通の人だとしても絶対に面白い人だよな。って、え、ちょっと待った、ラージー、お前はタンジェさんと会ったことがあるのか？うん、僕の父なんです。父ちゃん？待てよ、つまりそいつはお前の父ちゃん
で、お前はそいつの息子ってことか？その通りです。でも、確かにアジャンタ彫刻店の人が、タンジェさんは息子を連れて取材しに行ったって言ってたぞ。なるほどな。それがラージーのことだったのか。けど、なんでラージーはここにいるんだ？もしかして、タンジェさんとはぐれちゃったのか？僕、父と喧嘩して悲しくなって、一人でここまで逃げてきたんです。まずはお前をガンダルバー村に戻した方がいいよな。私たちがお前の父親を探し出して、お前の居場所を伝えてやるよ。もう大丈夫です。コレイお姉さんの話を聞いたら悲しくなくなりましたから。ついてきてください。父のところへ案内します。やったー！ずっと森にこもって探すのかと思ったら、まさかこんなに早く手がかりが見つかるなんて思ってもみなかったぜ。ああ、本当にタンジェさんに会えるなんてな。タンジェさんがいるのはこっちの方向か。私はここに慣れてるからついてきてくれ。ラージー、どこにいるんだ？ラージー、やっと見つけた。君がいなくちゃ私はどうすればいいんだ。危険な目に遭ってないかい？野獣のせいでパニックになったりは？星が道を示してくれたのかい？僕は平気。彼らが助けてくれたから。そうか、なるほど。君たち本当にありがとう。この世で最も冷徹な好きの黒子もその熱意に涙することでしょう。いや、見習いレンジャーとして当然のことをしただけだ。それにスメールの子供たちにたくさんの童話を作ってくれて本当にありがとう。私もお前の童話が大好きなんだ。おや、子供以外にも私の童話を好きになってくれる人がいるなんてね。どうやら君もピュアな子供心を持っているらしい。次の童話のインスピレーションが来た。じゃじゃーん。童心を忘れないアランナラのおばあちゃん。インスピレーションの元になれて光栄だ。うわあ、これ今にも気絶しそうだぞ。具合でも悪いのか？いや大丈夫。ごめん、ちょっと興奮しすぎたみたい。そちらの二人も私の読者かい？君たちを見ているとランギガントとランヤマガラが共に旅に出るシーンが頭の中に浮かぶよ。おお、インプロビゼーションだ。想像という馬に乗りテキストの荒野を駆け抜けるんだ。君たちも童話作家になれる素質を持っている。タンジェさんの話を聞いてると童話がバカにされてるような感じがするぞ。それに人を山柄に見立てることってそこまでワクワクするようなことじゃないだろう。アジャンタ彫刻店、アジャンタ彫刻店。おお、そうだ、思い出した。そういえばかつてある小舟が私の記憶の海に侵入してきたことがあったが、そちらに意識の向かないうちに出航していった。何しろタンジェという名の港は
さらなる猛烈な嵐に見舞われてしまったからね。何言ってるのかさっぱりだぜ。どうしよう。ティナリのところに連れて行って治療するか。父が言いたいのは、アジャンタ彫刻店の人たちを手伝ってアランナラへの理解を深めてもらうことを忘れてしまっていたけれど、今はもっと大事なことをやらないといけないってことです。なるほど。お前さすがタンジェさんの息子だな。こんなにくどくて分かりにくい言葉が分かるなんて。って今は感心してる場合じゃない。タンジェさん、この件はあの二人の職人にとってすごく大事なんだ。あいつらを助けてやってくれよ。しかし、私の前に広がる青々と茂ったガーデンの方がさらに大事なんだ。これは全スメールの子供たちが夢見る美しいパティサラと関わっている。私、このタンジェはアビディアの森でアランナラが残した痕跡を見つけたんだ。これはアランナラが童話に限って実在するのではなく、私たちの身近にも必ず存在すると証明してくれた。もしアランナラの姿を記録できたら、アジャンタ彫刻店の直面している小さな結び目なんて簡単にほどけてしまうだろう。そしてこれを機に私は教令員の高位に昇格し、そのことは偉大なるタンジェが小さなオルモス校に住んでいるということを全スメール人に知らしめるかもしれない。はあ、その書いたことはないけど知ってるよ。教令院に入りたいのなら審査機関に承認された十分な数の論文と詳細で客観的な実験記録が必要だ。さっきタンジェさんが言ってたアランナラが残した痕跡を見つけたって何なんだ。物語を作るには釣り針を残すことがポイントなんだ。餌を直接与えるのは童話作家である私のやり方ではないからね。さあついてきて。その方向は。クレイ、どうしたの。いや、その方向はアビディアの森の奥だからさ。タンジェさんが危険な目に遭わないか心配で。あと、ラージーがなんでタンジェさんと喧嘩したのかも分かった気がする。やはり君たちも童話果実への欲望に駆られてついてきたんだな。普通の木のうろにしか見えないけど、アランナラの痕跡なんかどこにもないぞ。いや、目は惑わされても心は惑わされない。心を込めて見たまえ。さすれば君たちも収穫を得られるはずだ。心を込めてみるの意味はわかんないけど、とりあえず木のうろの周りを調べてみようぜ。あ、紙切れがあったぞ。タンジェさんの言ってたアランナラの痕跡だったりして。読みにくい字だな。どれどれ。こんなにたくさんの種類のキノコ覚えるのは難しいって書いてあるけど、アランナラもキノコの見分け方を覚えなくちゃいけないのか。また紙切れを見つけたぞ。こっちには
この木のうろは私の城って書いてある。確かに童話のアランナラが言いそうな言葉だな。ここにもあるぞ。もし私が頭の切れるアランナラだったらよかったのに。だって頭の切れるアランナラってどっちがポイントなんだ？頭の切れるか？それともアランナラ？画期的な発見を目の当たりにする感じはどうだい？素敵だろう？確かに子供のような字だが、ここは雨林の真ん中だということを忘れてくれるなよ。これほど奥深くひっそりとした森にたどり着ける子供はいないし、ましてやこの質素な木のうろを難攻不落の城とは思わないだろう。だからここはアランナラの凶霊院であり、これらの紙切れは間違いなくアランナラの筆跡であると私は推測したんだ。頭の良くないアランナラが頭の切れるアランナラになりたいという願い事をして、その願いをここに残した。このアランナラに新たな童話を作ってあげよう。その名も木のうろのアランナラだ。どうだ、君たちの目の前にもまるでアランナラが現れるようじゃないか。いや、何も。そうか、多くの冒険者の後ろには見える風の翼しかなく、見えざる想像の翼が欠けている。だから彼らは私の考えについてこれないんだ。それでこちらのレンジャーさんの背中には想像の翼はあるかね？え、私？いや、私にはあるような、ないような。とにかく私とは関係ないから。いや、私は大丈夫。タンジェさんの創作過程を目の当たりにして、ちょっと少し心が震えた。そうそう、心が震えた。とにかく私は決意した。ラーズィと一緒にここでアランナラの出現を待ち、木のうろにある奇跡を見届ける。安心してくれ、アジャンタ彫刻展の依頼も達成してみせるよ。本物のアランナラが出てきてさえくれれば、これ式のことは朝飯前さ。おい、なんて頑固なやつなんだ。どうやらここで待つしかないみたいだな。いや、さっきの拠点に戻った方がいいと思う。タンジェさん、闇キノコンとアランナラに、アランナラはすごく敏感な生き物だって書いてあった。もし私たちがここにいたらきっと寄ってこないだろう。あれ、そんな一文あったかな。ああ、そういえば確かにあったね。さすがレンジャーさん、的を射た意見だ。それじゃあまずは拠点に戻って体を休めて、朝日が昇ったらまた証拠を探そう。あの頃とはもう違う。
木のうろにあるアランナラの痕跡を見た後、明らかに様子がおかしかっただろう。とにかくあいつを探そうぜ。見ろ、ここにコレイの足跡があるぞ。けどこれ、あの木のうろに向かってないか。コレイがまた一人で戻ってきたぞ。まさかここでアランナラが出てくるのを待つつもりなのか。誰もこの場所には気づかないと思ってたのに、よりによってタンジさんに見つかっちゃって、その上旅人とパイモンにまでバレるなんて。はあ、こうなるって分かってたら書いたりなんかしないで恋にしてればよかった。字の練習ならきっと他にもいい素材があったはずだ。おかげで新しい悩みが増えちゃった。いっそ本物のアランナラの真似をするか。違う違う、今やるべきことはアランナラとして扱われないようなことを書くことだ。そしたらタンジさんの誤解も解ける。何を書こうかな。どうしよう。そうだ、これなら絶対アランナラに誤解されないはずだ。なるほど、昼間見たあのアランナラの痕跡たちは実はコレイの痕跡だったんだな。けどなんで黙ってるんだ。タンジさんに言えばよくないか。そうだ、思い出したぞ。秘密があれば木のうろに話せばいいんだってコレイがラージーに教えたんだったよな。きっとコレイ自身も紙に書くことでそれをやってきたんだ。よし、とりあえずコレイの秘密は守ろうぜ。あいつもうすぐ書き終わりそうだ。オイラたちも戻ろうぜ。私の予測していた通りだ。新たな紙切れが出たぞ。どれどれ。筆跡から見ればおそらく同じアランナラが残したものだな。何が書いてあるのかな。なんて書いたんだろう。もう一度モンドのバドル同祭に参加したいな、だと。いや、バカな。これはいたずらに決まってる。アランナラがモンドのバドル同祭になんて参加できるはずがない。そんなエピソードは童話にも出てこないぞ。つまり、これらの紙切れは実はアランナラが残したものじゃないんだ。そう、私もそう思う。アランナラじゃなく通りがかったモンド商人が残した可能性が高いよ。いや、私は認めないぞ。もう無理だ。無理ってなんだよ。ちょっと時間を割いてくれればいいだろう。そうだよ、タンジさんは子供たちに大人気の童話を作れるんだから、きっと同じように人気の木彫りを作れるはずだ。無理なものは無理なんだ。本当にアランナラを見つけることができたら、アジャンタ彫刻店も助けられると思ったのに。結局それはただのモンド人だった。でも今まで童話を作る時だって本物のアランナラは見てなかったわけだろ。どうして今回に限ってできないんだよ。私は、もういい。
ラーズィ、みんなに本当のことを打ち明けよう。え、本当にいいの？ああ、話して大丈夫だ。この時をずっと待っていたんだろ。わかった。コレイお姉さん、旅人のお兄さん、それからパイモン、覚えていますか？僕には他人に知られたくない秘密があることを。本当はこの秘密のことは言いたくなかったのですが、僕はこの秘密に苦しみ、父もこのせいで別人のようになってしまいました。ですからそろそろ話す頃合いだと思います。実は僕の父はアランナラの童話を作った作者じゃないんです。え、だけどタンジェさんじゃないなら一体誰があの物語を作ったんだ？もしかして僕です。僕がまだ小さい頃から父はすでにオルモス港で物語を語っていました。いつも父から新しい物語を聞きました。毎晩父は僕の手のひらにザイトゥン糖を渡してくれて、僕はそれを食べながら物語を聞いていたんです。ザイトゥン糖は甘くて美味しかったけど、父の物語はまずかったです。父は難しい言い回しや、それから比喩を使うのが好きですから。でも父は何度も何度も童話を聞かせてくれましたし、時にはサングマハベイ様のショップで写真機を借りて僕に童話を語る姿を撮らせてくれることもありました。父は写真を指さして僕にこう言いました。これが未来のスメールにおける偉大な童話作家の貴重な記録だよと。あの頃は毎日ザイトゥン糖しか食べられなかったし、退屈な物語ばかり聞いていました。でもそれはそれで楽しかった。だけどある日、僕は自分で考えた物語を父に話してみました。父はその物語の始めを聞いてすごくワクワクしたみたいでした。嬉しそうに僕を両手で高く抱き上げると、続きを聞きたいと言ってくれました。僕は抱き上げられたまま物語を語り続けました。すると影になった父の僕を見る目はだんだんと変わっていきました。そして僕が一番力を入れた場面を語った時、父は泣いたんです。多分僕の物語に感動したんでしょう。父が僕を下ろした時、僕の物語もちょうど終わりました。僕が顔を上げた時、父の目は少し怖かった。よく覚えてるよな。ラーズィだけじゃない、私もあの日の出来事をよく覚えている。あの日から私の夢は叶い、スメール随一の童話作家になった。名声とお金も少しばかり得られるようになった。毎晩の夕食もザイトゥン糖一つだけじゃなくなった。ラーズィには喜んでもらえると思ったんだが。最初は嬉しかったですけど、だんだんみんなは僕のことをラーズィではなくタンジェさんの息子とばかり呼ぶようになってしまいました。その理由にはうすうす気づいていたけど、やっぱり信じたくなかった。それから父も忙しくなり、童話以外のことを、例えばアジャンタ彫刻展の依頼にも手を出しました。だから僕は決めたんです。少なくとも今回はラージーでいたいって。父にも以前の父に戻ってほしいです。すべての物語を親愛なるラージーにで始める今の父よりも、どもりながら話を伝え、物語のいい終わり方を知らない父の方が僕は好きです。ですので、僕の思うアランナラがどんな姿をしているか、僕は父に教えないことにしました。待てよ、ようやくわかったぜ。つまりタンジェさんが作った童話は
本当はすべてラージーが考えた物語で、ラージーはタンジェさんが嘘をどんどん重ねていくのが嫌で、アジャンタ彫刻展の依頼についてはタンジェさんを助けるのを断った。そうだよな。ああそうだ。だからこの近くでアランナラの痕跡を探していたんだが、以前のように面白くもない笑い草になってしまったらしい。私は父親失格だ。すまないラーズィー、すまない。君たちにも謝らないと。君たちの時間を無駄にしてすまなかった。アジャンタ彫刻展を助けられるのはラーズィーだ。彼を説得するといい。今はただ静かな木のうろに引きこもりたい。おい、それでいいのか？僕がアジャンタ彫刻展を助ける？物語には確かにアランナラの姿に関する記述がありますが、それを木彫りにするにはもっと詳しい説明が必要です。これよ姉さん、旅人のお兄さん、それからパイモン、あなたたちの助けが必要なんですが、手伝ってくれますか？僕は今までずっとオルモス港に住んでいて、ここをほとんど離れたことがありません。今回父に連れられてガンダルバー村まで取材に来たのは、僕にとって初めての遠出でした。スメールが思っていたよりも大きいことに気づきましたし、さらに多くのアランナラの童話を思いつきました。ですので、子供たちに愛されるアランナラの木彫りを作り上げるためには、スメールの他の場所も回ってみたいんです。それにまた機会があるなら、いろんな場所で父の写真をたくさん撮ってあげたくて。ん？それって一緒にいていいってことかい？これまで君にこんなひどいことをしたのに。もちろん。だって父さんは僕の一番好きな父さんでしょ。ラージ、今までで一番楽しそうに話したな。これお姉さんにもお礼を言いたいです。私は何も役に立ってないけど。だってあなたが教えてくれたでしょ。知られたくない秘密があったら木のうろに話せばいいって。木のうろを探す余裕はありませんでしたが、秘密を話したらなんだかすっきりしました。うん、そうだ。一人の人間が背負える秘密の数なんてたかが知れてる。それに犯した過ちを永遠に隠す必要もないんだ。昔モンドにいた頃、私も悪いことをした。でも今思えば、あれは私にとっての新たなスタートみたいなもんだったよ。タンジェさんにとっては今回経験したことも同じようなものだと私はそう思ってる。ああ、いい父親になってみせるよ。って、ちょっと待った。今モンドに行ったって言わなかったか？ああ、それはたまたま通りかかっただけだ。そんなことよりもアジャンタ彫刻店の人たちが待ってるよ。さあ、ラージ、写真機を持ってスメールの隅々に隠されているインスピレーションを探しに行こう。出発！はい、行きましょう。父さんも早くついてきて。ラーズィー、あまり早く走るんじゃない。足元に気をつけろよ。よっしゃー。今日もまたこれか。あの一番プクプクしててプルプルそうなやつが欲しかったのに。はあ、お小遣いをもっと貯めよっと。絶対すべてを集めるぞ。あれ、毎日買いに来てるわよね。まだコンプリートしてないの？あ
のアランナラ木彫りセットを買えば1セットで7種類が入ってるのよ。それじゃサプライズにかけるじゃんかよ。私はサプライズなんていらないわ。全種類を集められればいいんだもん。これこそ真の心がけよ。今日はモラを貯めてはるばる木彫りセットを買いに来たの。あ、すみません、先ほどキャシトさんにお売りしたのが最後なんです。本日の商品はもう売り切れてしまいました。新しい職人を募集しているところですので、また明日いらしてくださいね。分かったわ。それじゃあまた明日来る。待ってちょうだい。アランナラ木彫りを商品だなんて呼んじゃダメでしょ。そうだそうだ。すみません、私が悪かったです。すまないな。今日のアランナラ木彫りは売り切れちまったんだ。売り切れ？そんな。あと何個か買って明日遊びに来るいとこにあげるつもりだったのに。わかった。じゃあこうしよう。お前はラーズィーの家の近くに住んでるだろ。明日の朝出来上がった木彫りをお前の家に届けるよ。ありがとう、ファイズのおじさん。忘れないでね。ああ安心しろ。アジャンタ彫刻店は絶対に子供たちの期待を裏切ったりしない。おっと、またお客さんだ。すまないが、うちのアランナラ木彫りは今日…ああ、お前たちだったのか。この度は助けてくれてありがとうな。本当はきちんとしたお礼をしたいところなんだが、見ての通り最近は忙しくてな。お前たちがいなきゃきっとアジャンタ彫刻店創業20周年の日は全く違う景色が広がってたかもな。全部ラーズィーのおかげだ。まだ若いのにこんなすごい発想を持ってるとはな。おお、そうだ、感謝の意を表してな、試作アランナラを記念としてお前たちにやることにしたんだ。おお、なんだこれ、そのすごく。そうそう、心が震えた。見た目は不思議な感じだな。これを受け取るかどうかはもうちょっと考えさせてくれないか。過ちを犯したアランナラの父は自ら過ちを認め、アランナラの息子から許されたか。子供たちはこの物語を気に入ってくれると思うけど、アランナラの父が自ら過ちを認める理由が甘すぎるかも。物語にアランナラの親子が一緒に苦難を乗り越える話を追加するのはどうだい？そうすればお互いに理解し合えるし、アランナラの父親だって息子が苦労している姿を見れば苛まれるだろ。それじゃあアランナラの父が苦しんでる時、話すスピードは速い方がいいかな、それとも遅い方がいいかな。それはアランナラの息子によるかな。話すスピードが違うと面白いかもしれないね。おーい、タンジさんにラーズィー、何してるんだ。父と一緒に新しい童話の内容について話し合ってるんです。今後は僕から童話をみんなに語ることになります。でも多くの人の前で自分の物語を語ると思うとやっぱり緊張しちゃって、だからどういうところに気を配った方がいいかを聞いているんです。おお、スメールに若い童話作家がまた一人増えそうだな。君たちに感謝するよ。君たちが現れなかったらラーズィーは本当に私を置いていってしまっていただろう。本当に良かったぜ。うまく解決したみたいだな。でも一つだけ不審な点があるんだよな。ん？どうした？私が手伝ってやろうか。アビディアの森にあったあの木のうろにはなんでモンド人が残した紙切れがあったんだろうな。なんで未だにそんなこと気にしてるんだよ。単なる偶然だろ、偶然。
秘密を紙切れに書いて木のうろに置くのなんてよくある習慣だよ。気にすることなんて何もないと思うけど。わかったよ。実は私も秘密や悩みを抱えてるんだ。それに秘密を木のうろに話す習慣があって、でも今のラージーとタンジェさんを見てあることを思いついたんだ。旅人、私の木のうろになってくれる？Yeah.